銀メダル獲得できたことをすごく嬉しく思っています。今までの頑張ってきた努力だったり、その過程すべてがこの銀メダルに、込められていると思うので、成長をしっかりと実感しています。演技についてはまだまだ成長やれた部分はありますけれど、今は100%を引き出せたことに関して自分を褒めたいと思いますし、少しでも休みたいなと思っています。この4年間という大きな目で見たときに、この今シーズンに入って、このフリープログラムの高難易度の構成に挑戦して、それが自分の中で当たり前になりつつある、その成長にすごく嬉しいですし、またこの4年間でまたこのオリンピックの銅メダルのという場所に戻ってこられたっていうことに嬉しく思います。僕のスケート人生において、そのオリンピックが全ての区切りではないので、これ終わってから4年間っていう区切りを持って何か変化する、何か成長したいというよりも、とりあえず僕は次の世界選手権までにより成長したいと思っていますし、その4年後に何かしていたい、何か変わっているならこうしていたいというよりも、もう一刻も早く来年にでも、その自分にできることなら全てできることに挑戦して、より確率も精度も完成度も上げていきたい。今目の前にあるやるべきことをこなしていかなければならないので、そのジャンプの4回転ループの精度を上げることだったり、表現力をもっと磨いていかなければならない、そういうところを、毎日コツコツとやっていって、4年後につなげられていけたらいいなというふうに思っています。